皆さんこんにちは、話しろココアです。私がこんな格好してるとまた寝起きの動画かなって思われちゃうと思うんですけど、かれこれもう起きてから8時間以上経っております。そうです、朝から一緒この格好です。というわけで全く寝起きでもなく、現在の時刻が夕方の5時半なんですけども、今日は旦那くんの帰りが遅いので一人の夜を満喫したいと思います。さっきも言ったんですけど、私朝からこの格好なんだけど、この格好だと朝って勘違いされちゃうかなと思って、最低限のね電気だけつけて今ね夜感をね漂わせてるんですけど、どうです？でも暗いね、電気つけよう。あー明るい。でね、今日は何を食べるかと言いますと、さっきねスーパーでお肉を買ってきたんですよ。そう、この格好で、なんで今日はね簡単な焼肉でもしようかなと思います。朝から何も食べてなくてお腹すいたから、じゃーん、このピザポテトの明太マヨ味を食べたいと思います。これ知ってます？スーパーに行ったら売ってたの。めっちゃ美味しそうじゃない？うわー、匂い的にはね普通のピザポテト、美味しい。じゃあ食べながら飲みながら焼肉の準備していきますか。あと1個だけ、うん、ここチューブ。じゃあまずは焼肉の野菜を切っていきますか。はい、まずは椎茸。いつもスーパー行くとさ、焼肉セットみたいなの売ってたと思ったんですけど、焼肉セットが今日売ってなくて、だからお肉をね単品でいろいろ買ってきました。時間も大して遅くない時間、まあ4時頃に行ったから割引商品も少なかったですね。まあしょうがないんだけど、椎茸一応半分に切りますか。うわーお、ピーマンは洗って種取ります。うん、とっても立派な人参、皮剥きます。輪切りで切っときますか。あと玉ねぎ、これも輪切りにしていく。じゃあ野菜ができたぜ。適当だぜ切り方。ポテチポテチ、うん、うん、おいしい。 20% オフの黒毛和牛、気分上げるためにね焼肉屋さんみたいに盛り付けていきます。 20% オフのトントロ、 10% オフのハラミ、国産のバラ肉、 10% オフのハラミ、これはね分厚いハラミですね。ほーら見てください、この分厚いハラミを。こちらも肩焼肉です。でここにさ、こうね野菜をさ添えるわけですよ。焼肉屋さんの盛り付けってすごい上手だよね。どうやってやってんだろう。はい、盛り付けられました。ちょっとそれっぽくない？いい感じ。あー待って待って待って、忘れてた。あとね豚のハツもありました。これはいい焼肉パーティーになりそうだ。よっこらしょって、久しぶりに使うなホットプレート。私動画で結構ねホットプレート使ってたんですけど、最近あんまり使ってないんですよね。その前に、その前に、じゃーん、なんかトロトロのやつ、これをここに入れて青じそドレッシング、うん、食べちゃおう。うん、あとねあん肝も買ったの。あん肝いただきます。行く前に1本なくなっちゃいました。次行こう。はい、焼肉パーティーの準備ができました。うん、もうやだ。それでは改めて乾杯。うん、こぼした。あー、ちなみにこちら北海道にお住まいのココナッツさんからいただきました。ありがとうございます。北海道限定らしいですよ。あー美味しい。じゃあホットプレートがね温まる間にあん肝でも食べますか。最高。なんでこんなにあん肝って美味しいんだろう。うーん、ネバネバ食べます。お肉もいいけどさ、こういうのも食べたくなりますよね。うん、そろそろ温まってきたかな。そら豆も買ったんですよ。だからそら豆も焼いていきたい。えい、人参とか焼いとこうか。最近特にお肉欲が激しくて、常に焼肉行きたいが口癖になってる。あ、そうだ、塩コショウとか振ってないや。一応塩コショウ今から振っとこう。うわー最高の眺め。皆さんはお肉よく焼く派？私はね断然ねレア派です。まあ、豚肉とかね鶏肉はしっかり焼かなきゃいけないけど、生で食べられるものだったら生で食べたいぐらい生がいいですね。うわー美味しそう。まずはこのまま食べちゃおう。うーん美味しい。
焼肉のタレで食べよう。焼肉あるあるかもしれないんですけど、盛り合わせとか頼むと結局今自分が何のお肉食べるか分かんなくなりません？だから次にこの美味しいお肉食べたいと思っても、さっきのお肉一体何だったんだろうみたいな、そういうことが多いですね。特に食べ放題のお店、今日もさ、今自分が何のお肉食べてるか分かんない、でもとにかく美味しい。うん、これは肩肉だ、結構しっかりしてる。今使ってるホットプレートは余分なお肉が下にね落ちるタイプのホットプレートなんですよ。だから真ん中に穴が開いてるの、ヘルシーに違いありません。しゃぶしゃぶとかよりも焼肉の方がヘルシーっていう説もありますけど、まあ、実際のところどうなんですかね。あん肝、うん、居酒屋に行くとさ、あん肝ってさ、ちょっとしか出てこなくないですか？しかも大体みんなでシェアするから、自分で食べるときって、一切れしか食べられないの。仲いい友達と行ったときだったらね、あん肝を一人一皿にしようよって言えるけど、なかなかそういうわけにもいかないしね。でもなんだかんだ焼肉とかもそうですけど、いろんな種類食べたいってなったら、人数がね、多い方がいいですよね。椎茸も良さげ。たまにさ、焼肉食べてるところの動画を出したりとかするときに、ご飯食べないんですかって言われるんですけど、私焼肉屋さんであんまりご飯は食べないんですよね。でも結局最後の方我慢できなくなって、冷麺食べたりとかビビンバ食べたりとか、白米を焼肉のタレだけかけて食べたりとかするんですけど、白米食べるとね美味しいっていうのはすっごい分かってんだけど、あんまり食べないです。とはいえ今ここに山盛りのご飯をボンって出されたら全然食べます。これは豚のハツです。うん、おいしい。人参、おいしいおいしい。準備するのめんどくさいから野菜いらないだろうって思ったけど、あればあるでいいですね。このおっきなハラミ、あー当たれちゃった、すっごい分厚いの。うーん、お肉だ。噛み切れないっていうわけじゃないぐらいな硬さ、おいしい。もう一個も食べよう。ちょっと冷ましてからにしようか。その間にトロトロを食べる。もう一本飲んじゃおう。ココチューブ。では3本目。乾杯。おいしい。ハラミだ、おいしい。さあそろそろいいかな、トントロ。カリッカリに焼けました。やっぱトントロはカリッカリに焼けたくなっちゃいますよね。油が焼けてカリッカリ、おいしい。玉ねぎもクタクタになった。いや、いいですね。ピーマンもクタクタ。えい。すんごい煙、ちょっとうるさいかもしれないけど、換気扇を今強にしました。気づいたらさ、キッチンがモックモクになってた。もういいかな、そら豆。うわー、汁が出てきた。多分食べられるよね。そら豆の独特のいい香り。やばい、そら豆めっちゃ美味しい。皮むくのめんどくさいから口に入れてから皮を取っちゃう。子供が嫌いな理由分かりますもん。ちょっと癖が強いですよね。私の今日のプランとしましては、ご飯を食べ終えたら速攻お風呂に入って、あとはゆっくりしたいと思います。本当はこの撮影の前にね、シャワーでまびようかなって思ったんですよ。だけど絶対焼肉でまた臭くなるから、どうせ臭くなるなら後で入ろうと思って、だから昨日の夜からお風呂入っておりません。まあ普通のことなんだけどね、昨日の夜から入ってないの。フラメメさ、塩とか振っても美味しいけど、振らなくてもそのままでも美味しい。次はビールやめて、焼酎でも飲みますか。乾杯。美味しい。無糖のゴゴティーに金宮入れただけなのに、なんか甘さを感じる。ごちそうさまでしたと言いたいところなんですけど、やっぱり締めが必要だなと思ったんで、締めを準備しました。じゃあ焼きそば2人前、しかも太麺の焼きそばだって、これ初めて食べます。一旦ぐちゃぐちゃしてるんでね、片付けますかね。はい、じゃあこちら作っていきたいと思います。このまま電子レンジです。温める。はーい、ほい。
で、温めてる間に油を引いて野菜とかを炒めてくださいってことです。もうね、このね、焼肉のね、まんま焼いちゃいます。私はじゃん、今日はこちらの野菜を準備したので、これを入れます。うぅー、あー、やだやだ、私が隠れて見えなくなっちゃった。はい、とりあえず炒めます。じゃあ、温めたね、そばを入れます。えいえい、お水を入れて、うわ、ちょっと大丈夫かな、めちゃめちゃ煙がすごいけど。なんでかフライパンで作る焼きそばよりもホットプレートで焼く焼きそばの方が美味しく感じる、不思議ね。はい、じゃあ焼けてきたから液体ソースかけます。うぅうぅできたー。では改めていただきます。これはね、麺がね、太麺で最高です。麺が超もっちもっちしてる。これさ、お肉入れてないんですけど、さっきまでお肉焼いてた鉄板で焼いてるから、めちゃくちゃお肉の味がすんの。おいしい。焼肉屋さんに行くとあんまり焼きそばって置いてないじゃないですか。焼肉の後に焼きそばを締めて食べるのってまさに自宅焼肉っていう感じで、すごい、あるいはバーベキューとかね。はあ、これは家とかじゃないとね、味わえませんから、締めの焼きそばは。うん、最高。これ2人前なんですけど、2人前なんてペロリですね。野菜 300g も入ってるけど、やっぱり焼くと野菜ってすぐなくなっちゃうから、ないようなもんだわ。今はまだちょっと寒いですけど、暖かくなったらバーベキューもしたいですね。去年ココチューブのオフ会でバーベキューやったんですけど、めちゃくちゃ楽しかったんですよ。だからまた行きたい。ちょうどいい感じのお腹いっぱいだ。いやー、今日も楽しい一日でしたね。うん、やばい、服の中にまで入ってきた。どうやら私の体は全身アルコール浴びたいらしい。はあ、ごちそうさまでした。ココチューブ。はい、ということで今日は一人の夜に焼肉を食べてみました。美味しかったことはもちろんなんだけど、めっちゃくちゃ楽しかったです。これでこの後お風呂入るでしょ。最高の夜でした。外で一人焼肉をするのもいいんですけど、人目が気になる方とかはね、ぜひご自宅で一人焼肉してみてください。この動画が面白いと思ったら、グッドボタン、そしてチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それでは次回の動画でお会いしましょう。花城ココアでした。それにしてもこのポテチ美味しいんだが。
うん。